こんにちは、アンナスです。今日も、セリアの刺繍キットをやります。刺繍図案プリントクロスアニマルストーリーの中級のラビット、うさぎですね。うさぎのやつをやってみようと思います。それでは手元の方にどうぞ。はい、では早速開けていこうと思います。開けると中に布が印刷された布が入ってます。で、作り方ですね。仕上がりがこういう感じになるそうです。うさぎと、あとなんかこの食べ物とかがありますね。で、今日はうさぎだけにしようかなと思うので、ちょっと食べ物はもうなしにします。でもし食べ物の刺繍したい方は、多分私これをアレンジするとどうなるかっていうのをちょっとこんな感じで、もう美味しい刺繍っていう本を出しているんですけど、ポットだとポットなんかいろいろ中にもねポットいろいろあるんですけど、でモンブランでしょ、ちょっと図案が違いますけどね。であとケーキとかもあるし、なんかこれの刺し方を参考にアレンジしていただくといいんじゃないかなと思います。あとね、ロールケーキは結構これ巻きが多いですけど、私のはちょっと巻きが少ないんですけど、あとケーキね、四角いケーキとかこういうなんかこの図案写してもらってここに足してもいいかなと思います。ちょっと入らないかなちょっと広いところ探してもらえれば入るかなと思います。他にねいろいろパンとかあるんで、飲み物とかね、ポットはねほんといっぱい刺繍してるんで、探してもらえればこの辺りとかポットとかですね。あとこれが割と大きめかな。なので、この辺の刺し方とかをちょっと参考にしてもらうといいかなと思います。であと今日アレンジするうさぎなんですけど、またやっぱりちょっと服を着せようかなと思います。でうさぎにね服着せるの結構懐かしいなっていうか久しぶりだなって思うんですけど、プチ刺繍の目次のページにアリスとうさぎですね。もうずっと私はアリスばっかり刺繍してたので、アリスのページを探してもらえればうさぎに服を着せるっていうのは結構もう定番でやってます。動物に服着せるのは昔よくやってたので、なんか他にも気になる方は、動物に服着せてみたい方は私の過去の本を見ていただくと結構着てますね。もう必ずアリス出てきてますね。これちょっと表紙は服着てない野生的な感じですね。あと文字の刺繍もアリスフォントって言って、アリスで ABC を作ったんですけど、ここにもウサギがいますね。この本はね、ひらがなフォントが結構人気なんで、もしよかったらこれを使ってみてください。私の本の紹介でしたで、今日はどういう風にアレンジするかっていうと、うさぎに服を着せたいので、まずこのうさぎに襟をつけます。ちょっと丸い感じで線を入れてもらって、襟ですね、三角形にこう描いてもらって、で、上と下となんかジャケットとズボンみたいなちょっとピーターラビット的な服にしようと思うんで、ここが袖でしょ。なんかちょっと長めの袖にして、で前はこれ一緒のこの線を使って、で後ろはちょっとこう出してあげると上着っぽさが出るかなと思います。なのでここで線を引くから、ちょっとここがこういう感じで、後でこの辺にボタンつけようかなと思います。でズボンももうほぼこの足の形そのまま使ってもらって、ここだけちょっとこう線を入れて、でもうあとは一緒です。で顔とかはまたちょっと私の好みの感じに後から変わるかなと思うんで、ちょっとサテンステッチとかで埋めた後に目の位置を考えてみます。
で今日使う糸はちょっと美味しそうなチョコレートっぽい、なんかね、なんかこの季節になるとこの色好きになりますね。ピンクと茶色で、うさぎは白うさぎにすると布が白だからちょっと薄い茶色のうさぎにして、で上着をピンクでズボンは茶色にしようかなと思います。でカップはなんか薄い黄緑みたいな感じで、あとはね、なんかこの中で賄っていこうかなと思ってます。じゃあまずうさぎから、うさぎの顔からですね。刺繍枠を開けて、間になんか顔のあたりを刺繍するんで、全部はめると耳とか刺しづらくなるんで、ちょっとこう上のあたりにセットして、顔の部分がちょうど枠の真ん中になるようにセットします。で2本取り、もうロング&ショートですね。ここで耳のここでちょっとどうしよう、この絵だとロング&ショートで続きでやりますそう人の絵だからね、何も考えてなかったんで、刺し方とかで、2本取りで、こんな大きいうさぎ刺したの初めてですね。だいたい大きいって言ってもそうですね、こういう感じになるから、だいたいこう横横に刺すことが多いんですけど、もう顔がだいたいサテンでいけるようなサイズにしてしまうので、もういきなりロング&ショートですね。ちっちゃい波縫いを入れてギリギリで留めて、一つ前の穴に刺して、出てるところをハサミで切って、で、鼻のあたりからもういきなりロング&ショートで、目の位置はちょっと後から考えるんで、もう潰します。どうせ潰れてしまうんですけど、もう縫ってしまうんで。で、ロング&ショートは長いのと、短いの、名前はショートなんですけど短くしないで3分の2ぐらいのサイズで、こうやって1段目をこう作っていって、重なる予定のところがジグザグになるようにセットします。で今ちょっと飛ばしますけど、もう1段目刺したっていうことで、別にこういう感じでちょっとずつ広げていってもいいです。でちょっと先に出してザクッと前の糸を刺して、でまたちょっとこっちも重なる予定があるので、この辺刺したらこっち、もうランダムにいろんな場所に刺してください。きっちり刺し揃えてしまうと溝になるんで、溝にならないようにいろんなところに刺すんですけど、決まりは必ず平行に刺すってことですね。これがちょっとでもこう斜めになったりとかすると結構目立ってしまうので、あとこう見た目がバラバラになって汚く見えてしまうんで、できるだけ平行にして、でこうやって刺すと隙間ができたり穴が開いてたりするんで、そこはまた上から出していきます。なのでかなり厚みが出るんですけど、厚みが出て OK です。もうどんどん色がしっかり乗るまで埋めていきます。最終的にこれが一つの塊に見えるようになるといいので、サテンステッチだとね一気にいくと長すぎるので、ちょっとずつ差し分けてやっていってください。はい、では、
ちょっとロング&ショートステッチをやりました。でここは途中からサテンステッチ、斜めのサテンステッチでナチュラルに続きになるようにしてやっていってます。で奥の耳はこれもねサテンステッチでやりたいんですけど、向きを変えればここと一体化しないです。だから同じ角度にしないでちょっとこう角度を変える。なので、逆向きとかでもいいですね。今こういう斜めなので反対の斜めで、結構斜めは角度をこうガッと入れてもらって、これで斜め斜めのサテンステッチでやっていきます。でサテンステッチの隣同士の時は外から内側に刺すと、内側から針を出すと結構糸を割ったりとかしてやりづらいので、外から内側に刺すみたいな風にするとやりやすいです。なので刺繍枠をこうくるくる回して自分のやりやすい方向に向きを変えるといいですね。はい、では、できたので次は襟に行きます。本当は耳やりたかったんですけど、耳の中ちょっと色を迷っててなんかここもピンクだし、ピンクにするか白にするかで今迷ってるんで、ちょっと服を先に刺して考えてみます。だから順番としては耳の中やってもいいんですけど、ちょっと今保留にしてます。もう別にいつ刺しても問題はないんで。で襟は縦にサテンステッチにします。でその後終わったら袖に行きます。袖は下から上に横に上がっていって、で服を刺します。でないと服を前身頃後ろ身頃とかを先に刺すと腕のサイズを開けて刺すって難しいんですよね。なので、まず袖の形を全部作ってから、このお腹と背中の部分を刺していきます。はい、袖が横で刺せたので、今度は服ももう横向きに刺していきます。でさっき言った耳で言ったんですけど、この辺もサテンステッチとサテンステッチが重なるので、そういう時は重なるっていうか隣同士になるんで、そういう時は外側から内側に針を動かすとやりやすいです。で言い忘れてたんですけど、2本取りです。今のとこサテンステッチは全部2本取りです。もしかしたらちょっとボタンとかで本数変わるかもしれないですけど、もうずっと2本でやってます。はい、ここができたので、ちょっとこの奥の手にも袖を少し入れてあげようと思います。なので縦にちょっと少し何本かで、この手よりもちょっと大きめに刺すと服っぽくなるんで、もうほんとちょっとでいいです。これぐらい3本ぐらいしか入れてないですね。はい、でこれで切って次は手に行きます。手の刺繍をします。右と左と両方手の先が見えているので、同じように横に刺します。でもちょっと斜めになっているので、少しこの放射状になるように刺します。
で、コップの方の手は縦に刺すんですけど、先に刺しちゃうとコップのサイズ開けて刺すのがまた難しいので、この奥の手はちょっと最後にします。なので手前の方の手だけ横横に刺していきます。はい、では、手が刺せたので今度はズボンを刺します。焦げ茶ですね、焦げ茶で。これも横横に刺してロング&ショートにしていこうと思います。ロング&ショートの刺し方はちょっと顔のところで詳しく説明したのでちょっと飛ばしますね。はい、では、尻尾と足を刺していきます。で、ちょっと抜けてしまった。尻尾はなんか私のこだわりなんですけど、うさぎを飼っていたので私はどうしてもね、尻尾って丸じゃないって思っちゃうんですよね。まあなんか遠目で見ると丸く見えるんですけど、なんていうんですかね。こう平べったいなんか手みたいなこういう形でそれがこう体にこうくっついてて、結構これでねバランス取ってるんですよ。だから下の方を覗き込んだりするときは尻尾がちょっと下になってたりとかするんですけど、まあ、パッと見丸く見えるときありますね。真後ろから見たりすると丸く見えるんですけど、ちょっと斜めで刺しますこれは私のこだわりなので別に皆さん普通に丸くこの通り刺してもらっていいです。で、足はもうこれ一緒についでにやってしまうんですけど、付け根からずっと横横に刺していきます。こっち向きでもいいのかな。でもなんかもうこれでやります。どうしようか。ちょっと斜めにしよう。ちょっと斜めに始めて上と下と埋めていきます。で、耳は何色にしようかなってすごい悩んだんですけど、白にします。でもなんか別にピンクでも可愛いし、ほんとどっちでもいいかなっていう感じですね。で、耳を刺すときはここが斜めになってるので向きを揃えるといいです。はい、ではなんかざーっとね色が入ってちょっといい感じにうさぎらしくなってきました。じゃあ目と鼻と刺していきます。鼻がだいたいこの辺ぐらい。でもうさぎってそんな鼻茶色かったりしないですよねなのでちょっと鼻はなしにします。なんか猫とかだとこう色が変わってたりとか、うちの猫はピンクなんですけど鼻が。なのでちょっとやめときます。で、目は、この辺ぐらいかな。なんかね、サテンステッチロング&ショートのこのステッチの向きとちょっと向きを変えるといいです。同じ向きにすると埋まるので、本当にほんのちょっと斜めにするとかでいいんで、何本かこう入れてください。糸をこう上でまたぐと糸が上に乗るんで、同じ方向にしてしまうと埋もれるんですよね。うさぎって目赤いんですけど、あれってなんか
その水晶玉みたいな感じでこうある一定の向きになると目が赤くなる。写真とかでもライトピカって当てるとシャッターで目が赤くなったりしてましたけど、その昔ね、なんだっけ、映るんですとかだとね、なんかそんな感じで赤いだけで、普通のうさぎってパッと見黒く見えるので、多分同じ茶色でいいと思います。で、なんかだいぶ顔の雰囲気変わりましたね。ひげがあるんですね。ひげ難しいな。なんか白とかでさりげなく入れてもいいかもですね。とりあえずじゃあ目はこれでちょっと上すぎたかな。もうちょっと下の方が可愛かったかも。下絵にひげがあったんで、せっかくだからひげを入れるとしても、どんな感じ？変だったらやめよう。難しいですね。この辺に入ってるピッピッってちょっと入れてみて変だったらやめます。3本ぐらい。下絵はね2本入ってて、やめます。なんか変ですね。もう目だけで十分ですね。はい、抜くときはこの針の穴の方を使うと糸を割らなくて済みます。じゃあ目だけにしましょう。じゃあコップに行きましょう。もうちょっと目下にしても可愛いかな。ちょっと後で修正します。で、コップは緑で刺すので、緑で2本取り。で、縦に刺していって、なんかしましま模様があるんですけど、なんか上からなんか足そうかな。それか、白と緑でしましまにすると可愛いかな。で、何本か、ここのブロックを緑で刺して、で、ここを緑にするんで、その次が白ですね。休ませるとき、なんかいちいち切るのがめんどくさいので、糸を休ませるんですけど、次のブロックの一番最初、多分ここから始まると思うんで、もうそこに刺しておいて、針っていうか糸は上に出しておきます。これ下に置いておくと絶対絡まるんで、これで上に出しておいて、こうやってしましまを刺すときはこうやっていつも上に休ませて次を刺すって感じです。で、次白がここから始まるんで、緑で。はい、これで持ち手はアウトラインステッチにします。
半分重ねるステッチですね。ちょっと先に出して半分重ね。これも2本取りです。でこれ布が白いんですけど、なんか刺繍糸がここがその端っこが白だとなんかこう一体化するので、一番端っこに緑を1本刺しておくと端と端がわかるんで、これでこういう風にします。で飲み口もアウトラインステッチでぐるっと囲っておきます。でこれであと手ですね。この手を縦に刺して、これで出来上がりなんですけど、ちょっとせっかくなんでいろいろ装飾をつけてみようと思います。ボタンとかね。はい、目の位置をちょっと下に変えました。ちょうど顔のだいたいど真ん中よりちょっとだけ上ぐらいの感じの位置ですね。で袖に 2,3 本ぐらいサテンステッチを足しました。ピンクの上から足してます。そうするとなんかちょっと白が増えて、なんかこうなんだろうな、なんか白がないとね暑苦しくなるんですよ。色がいっぱい混み合ってると。なので白が入るとちょっと爽やかになります。爽やかっていうのかな、なんかそういう感じになります。で、ここにボタンをつけたいので、6本取りでフレンチノットをしようと思います。2回巻きです。大きいかな。まあでも大きいの可愛いですよね。結構大きめのボタンですね。3つぐらい入るかな。あとはお洋服とかでちょっと遊んでもらうといいかなと思います。こういう襟とかの裾にアウトラインステッチ入れたりとか、あとそのズボンのところに柄みたいな感じで、例えばチェックのズボンにしてみたりとか、なんか色とかもね、なんか服って結構アレンジが面白いので、そのあたりで結構個性出して遊べるかなと思います。じゃあこれで3つできたので、これで私はもう出来上がりにしようかなと思います。ちなみにさっきチェックって言ってたんですけど、こういうのもいいですね。サテンステッチとかの上から水玉みたいに入れてもいいし、あとね、服で言うとこういう感じ、こういう先にサテンステッチ刺しておいて、上からこう縦と横にアウトラインとかこうバックステッチとか入れるとチェック柄になったりするんで、これも水玉やってますね。あとこうストライプにしてもいいですけど、なんかそうやってちょっと服をアレンジしてみても面白いと思います。まあ私はこれでいいかな。なんかチャームにしようと思ったけど、前もそうでしたけど、なんか刺繍枠でこのまま飾っても可愛いですね。これ8センチの枠にしようかな。でもキャラクターだからチャームが可愛いかな。ちょっと材料取ってきます。はい、ちょっとアイロンかけてきました。もうこの辺だけねかけて、でチャームにします。で布はこのペールグレーみたいなのがちょっと可愛いかなと思って、どうなんでしょうね。裏地を色変えるとちょっと負けちゃうかもしれないです、もしかしたら。じゃあどうやって作ろうか。ちょっと大きめにカットして、後でもう一回ちょっと細かく切るんですけど、今ざっくり切りました。
で中表にして、待ち針がなかった。これでちょっと余計なとこは切っときます。ちょっと太すぎますね、これだとね。ボタン付け糸なんで、もうちょっと皆さん細い縫い糸を用意してください。今ちょうど手前にこれがあったんでこれを使いました。刺繍糸でやると結構弱いので切れちゃうんですよね。だから刺繍糸じゃない縫い糸で作業してください。細かく波縫い。はい、じゃあ縫えたのでギリギリでカットして、でちょっとカーブのきついところはこうやって切り込みを入れておくといいですね。これでひっくり返して、でちょっと端っこの方、この縫い目が粗いんで結構あれですけど、こうやってちょっときちっと出てないところは針でこうやってひっくり返して、でここから綿を詰めていきます。綿は少しずつこの前のラベンダーの時は縦長だったから良かったんですけど、これちょっとこういうなんかこう小さいコーナーみたいな部分がある場合は先にそこを詰めておくといいですね。一気に入れないで少しずつ。はい、だいたいこれぐらいちょっとはみ出るぐらいの感じにしておいて、で閉じていきます。この字とじでこうやってこう折り目を作って、山折りをちょっとすくって、でまた向かい側の山折りをちょっとすくう。ジグザグに刺していきます。でちょっと真上になってきたらこのチャームの金具をつけます。このチャームのこのリングの部分をこの辺りかな、この辺ぐらいに縫い付けます。ちょうど上、このくらいにあるといい。
はい、これで出来上がりです。あ、かわいい。チャームにしてよかったですね。うさぎ1匹だけだから、クマの時はちょっとカートとかも持ってたんで、ちょっとあれにすると、チャームにすると大きすぎるんですけど、まあこれぐらいがちょうどいいかもしれない。こんな感じです。ぜひ皆さんも、もしこのキットが手に入るようでしたら作ってみてください。以上です。いかがでしたか？チャンネル登録といいねボタンもよろしくお願いします。それではさようなら。